とことんやり込むどうも、なおちんです。さあ今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日はタワー完全攻略です。今シーズンは結構難しいかな。とにかくクリーパーが多めなのでちょっと注意が必要な場所がありますね。では早速行きましょう。まず1階、1階は特に、問題ないですね。1階でやられる人はあんまりいないのではないでしょうか。まあとにかく、出てくるやつをただただ倒すだけという感じですね。エンダーマイトもまあそこそこ湧くには湧くんだけども、その都度ね処理していけば問題ないですし、いけるでしょう。はい、ではこれを処理しておしまいかな。はい、終わりか。エンダーマイト出る？出ない。 OK。 エンダーマイトが何回か降ってくることもあれば降らないこともあるんだよね。ランダムなんでしょう。ここ報酬何もいりません。でここまずここら辺で戦うといいですね。レイスが2体ここ出てくるので、それがうまいこと OKOK、うまいことあのねギロチンの罠にかかると倒しやすいです。でレイスは極力早めに倒すようにしてください。あいつがすごく鬱陶しいので。でこのスケルトンは弱い方は3発目、剣の3発目を当てると一発で倒せますので、まあ、3発目をうまいこと当てるような感じでいくといいかもしれません。まあ、3発目はリーチがね結構長めなので当てやすいと思います。ここ報酬で槍です。ささやく槍ですね。槍がちょっと苦手っていう人はいやでもそれでも、苦手でも持っていった方がいいです。この槍はぜひね慣れてほしい、そういう武器ですね。とにかく攻撃範囲がやばいぐらい広い。縦の、攻撃範囲が多分全武器中一番長いですもんね。そこは届かんやろうっていうところまで攻撃が届いちゃうので、この槍は、ちょっと慣れた方がいいです。本当に使いやすいんで槍おすすめです。はい、3回クリアですね。次行きましょう。ここで報酬バトルローブ取っていきます。でバトルローブにエンチャントで雪玉入れてください。まだ2なんだけどね。でここ4階が結構難しいと思います。まあ、とにかく、槍のねこのリーチの長さをうまいこと使いながら戦います。でエンチャンターがこの辺に出るんですよ、こいつ。まずはエンチャンターを倒す。そうしないと敵が結構鬱陶しいのでやられる可能性があります。なのでエンチャンターはまず倒してください。エンチャンターが、エンチャントをねかけ出すともうとてもじゃないけど耐えれないのよ。なのでまずはエンチャンターです。何がなくともエンチャンターをまずは倒すようにしてみてください。まあ、出る場所が分かればね、対策しやすいと思うので、まあ、出る場所を大体覚えて、で、出たらすぐに倒すようにしてみてください。で、ここ、報酬、アイアンハンドアミュレット、取っていきましょう。バトルローブは、軽減がついてないので、アーティファクトで軽減をつけてあげます。で、ここ、雪玉3ですね。雪玉3になると、だいぶ強い。軽減防具よりも雪玉の方が、役に立つかなっていうぐらいものすごくいいですね。でここ壁がここにありますけども、この壁に隠れながら、処理していくといい感じです。思った以上にこの槍のリーチが長いのでうまいことを倒していけると思います。 OK。 結構ね先の方までいけますもんね。OK。で、アイアンハンドアミュレットは、常時使うことはできないんだけども、まあ、ディレイがちょっとあるぐらいで、意外と連続使用ができます。なので、
まあ、極力ねアイアンハンドアミュレットを入れながらやるとちょっとは安全になると思いますね。うん、軽減がないんでかなり柔らかい防具なんですよね。んで、ここ何もいりません。そのまま行ってください。で、ここねちょっと難しいんですけども、この罠の中で戦うと意外といいと思います。ちょっとレイスがね鬱陶しいと思うんですけども、まあレイスの炎もちょっと避けつつ、このトゲトゲでね、トゲトゲっていうのかな、この下から槍が出てくるとこ、ここでうまいこと処理をしていけば早く倒せるかと思います。あとここでおしまいかな。はい、6回うまいこと罠を使ってみてください。で、報酬で斧ですね、両刃斧取っていってください。エンチャントは別に何も入れなくて大丈夫です。あとの方で、エンチャントがね欲しくなりますので、まあとりあえずここは何もつけずに OK です。まあ、つけたとしてもあんまり意味のない、エンチャントなんでね。あー、あいつ結構奥の方に逃げちゃった、めんどくさいな。はい、まあ7回は全く問題ないと思います。おしまいです。次行きましょう。で、ここの報酬、ブラストだけか地雷、まあ自分の好きなやつ選んでください。別に持っていかなくてもいいかなとは思うんですけども、まあ持っていくとちょっと火力にはなりますので、まあどっちか得意なやつを持っていけばいいと思います。で、8回は別に問題ないですね。8回も別にそんなにめんどくさい敵もいないし、クリーパーもここは出なかったと思います。問題ない。うん、まあ、ただ、バトルローブ防御力低いです。なのでダメージは受けないように戦っていけばいいんじゃないですか。うん、まあ基本的にアイアンハンドアミレット、あれを入れておけば問題ないですね。 50% ダメージ軽減してくれますので。次行きましょう。ここパワーシェイカーです。で、ここもね、俺結構嫌いな場所なんだけども、まあまあ、頑張りましょう。で、ここね、ここをね、開けといてやると、うまいこと敵が落ちてくれるので、いい感じです。ここだけはね、まず開けておいた方がいいです。うん、上に乗ると、床が落ちますので、ここだけはね、うまいこと開けてあげてください。んで、ここもね、エンチャンターが、出ますので、エンチャンターは先に倒すようにしてください。まあまあ基本ですよね、エンチャンターを先に倒すっていうのは。もう基本中の基本みたいな感じですけども、まあ忘れずに、エンチャンター先に倒してください。では、9回クリアです。報酬で、これ。バーストクロスボウを取っていきましょう。んで、ここの商人ですけども、防具を上げます。はい、95までなれば、だいぶ耐久力が上がりますね。んで、エンチャントで、長弾2、そしてボーナスショット1入れてください。いきましょう。で、ここの回も、まあ、そんなに注意することもないですね。弓を、さっき手に入れたやつを使っていくと安全だと思います。とにかく今回、この、バーストクロスボウが、とにかく強いです。どんどん打ち込んでいきましょう。もう今回は本当これがあれば、なんとでもなるぐらいの、装備なんでね、ぜひ取っていってくださいよ。11回クリアです。次行きましょう。報酬いりません。で、ここちょっともうめんどくさいですね。ここはめんどくさいけども、まあ慣れれば大丈夫ですね。
うん、何がめんどくさいかって下のね鍵を取りに行くのがめんどくさい、うん、戦闘以外でめんどくさいところがあるとちょっと嫌だよね。よし、あー倒せんかった。よし、ちょっと取ってきます。取ってきました。あとは中を倒すだけでおしまいですね。攻撃結構痛いのでちゃんとアミュレットを使ってから進んでいってください。はい、おしまいです。12回クリア、報酬は何もいりません。で、ここで村人特攻だね、邪悪な村人の破滅、これを2入れてください。そして長弾を3まで上げちゃってくださいね。うわぁこれちょっと待って、パワーシェイカーがもう使われてる。まあまあそういうこともありますわ。でもこの特攻があれば全然ダメージ稼げますのでいけるとは思います。しゃ、外したか。いや当たる、いいよ。こいつが強いもんね。でも雪玉があれば全然無力化できますので大丈夫でしょう。13回クリアです。報酬何もいりません。で、相変わらずこれ落石食らったらダメージ受けるので、ま、うまいことね落石を食らわないようにしてください。俺はまずここに逃げ込みますね。うん、あそこに逃げ込むとまあ、うん、ある程度大丈夫かな。まあ人それぞれねちょっと安全地帯っていうのがあるとは思うんですけど。オッケー、ここもエンチャンターは出てきますけどもクリーパー出てこないし、まあ大丈夫ではないですか。いいね、あと1回か。よし、まあ問題ありませんね。14回クリアでーす。ここ報酬何もいりません。そのまま行ってください。で、ここ結構クリーパーとか多いんですよ。なので弓で戦っていくと安心ですね。長弾さんが入ってるのでかなり、長弾でダメージを与えることができます。もうとにかく弓をねバシバシ打っていってください。クリーパーには本当この弓がかなり有効です。よっしゃ、近寄らなければね全く問題ないんでいけますよ。これで終わりか。15回クリア。次行きまーす。で、ようやくね次ボスですね。ここでこれ、森の矢筒とブラスト変えちゃってください。まあ、ブラスト結構ダメージ与えれるんですけどね。まあいいでしょう。でね、こっちの方から戦った方がいいです。森の矢筒をうまいことを全体に、2体ともに当てるようなイメージで戦うと、早いですね。とにかく、森の矢筒がかなりダメージ与えれるので、森の矢筒をうまいこと当ててください。で、もう1体になってしまえば、あとはもう、遠距離から弓を撃ってればそのうち勝てるんで大丈夫です。 OK、 うん、おお、まだ痛むかい。16回クリア。愛のメダル取っていきましょう。パワーシェイカーと変えていってください。で、これまずね下こっちに移動してください。すぐに。そうしないと、このねクリーパーがワンサが来るので必ず移動してください。で、チビが出だしたらこのチビをうまいこと愛のメダルかけてやるとクリーパーをねうまいこと処理してくれるのでいい感じです。まあ、とにかくスタートしたらすぐに下に向かってください。そうしないとちょっと難しくなるかもしれません。うん、まあ、下に移動する、やってみてください。で、ここ両刃斧を新しく変えていきましょう。で、18階の商人です。バーストクロスボウを魂のハンタークロスボウ
これに変えましょう。何がついた？あ、違う。この次だ、黄金は。19回いきまーす。で、エンチャントをつけていきましょう。虚無2と爆発2ですね。22あれば十分だと思います。でここも若干敵は多く出てくる時もあるんだけども、まあ問題ないかな、うん、うまいこと弓を使っていけば完封できると思います。もうとにかく今回はこのバーストクロスボウが強い。もうとにかく強い。これさえあればなんとかなるぐらいのレベルなんで大丈夫ですね。 OK、 もう少しで終わりですね。 OK、 19回クリア。次行きましょう。報酬何もいりません。行きますね。でここクリーパーが結構出てきます。戦う場所結構重要です。俺はこの辺りで戦いますね。うん、この辺りで。うまいこと、愛のメダルが決まると、このクリーパーも、無力化できてくるので、いい感じです。OK! あー、今のはちょっと下手くそだったね。下手くそだった。クリーパーを、ね、愛のメダルかけてしまったので、ダメですけどね。まあまあ結果オーライ良かったでしょう。20回クリアです。報酬何もいりません。そのまんま行ってください。ここジオマンサーとエンチャンターが出てきます。まあ戦う順番はご存知の通りエンチャンターからですね。エンチャンターさえなんとかすれば問題ないです。でできるだけならばあとジオマンサーも早めに倒しておきたいところですね。まあ弓を打って長弾でうまいこと当たってくれれば早く倒せると思います。ドラとアイアンハンドアミュレット、まあ耐久力が減りますけども火力が上がりますのでボスたちを早く倒せるようになります。でここも同じく、弓を使ってガシガシいってください。エンチャンターじゃないや、クリーパーがね多く出てくるので弓で戦うと安心です。愛のメダル。チビはね本当にね愛のメダルと相性がいいですもんね。こう縦横無尽に走り回ってくれるのでまあいい感じにクリーパーとかを処理することができます。で今回序盤の方はあんまり、矢を使わないので終盤矢は余り気味だと思います。どんどん使っていってください。あと上に2体ぐらいか。はい、22回クリア。次行きまーす。ここピグリンアーマー取っていってください。ちょっとねバトルローブじゃ、HP が不安になってきますし、近接ダメージはもうほぼいらなくなります。でエンチャントで雪玉そしてクールダウンを入れてください。そして防護ですね。やっぱり若干なりともダメージ軽減がついてると全然違います。これでいってください。でボスはうまいこと早く倒しちゃいましょう。あ、ミスった。ドラを当てて、虚無らせてから森の矢筒を当てたりすると早いですね。オッケー。おお、ラグッと危ねえ。よし、もうちょい。もう慣れてればレッドストーンゴーレムも、あ、ゴーブレゴーレムじゃなかった怪物がもう余裕ですね。次いきまーす。報酬何もいりません。で、ここで、魂のハンタークロスボウが完成します。112ですね。何がついた？
あー、ヒューズ。ヒューズの2。まあまあいいんじゃないですか。爆発してくれまーす。2だから4回に1回かな。で、ここ、ちょっと難しいと思いますけども、頑張りましょう。この赤。赤いやつをうまいこと愛のメダルかけれればいい感じですね。あいつが攻撃力と HP が高いので、できるだけあの赤いやつを、仲間にするようにしてください。で、ここも他のところと同じく、弓がいいです。弓でガシガシ打っていってください。今回ヒューズショットがあるから、だから早いね。ヒューズショット強っ。オッケー。結構あの爆発範囲が広くって倒せますもんね。終わり。矢が出たけどいらないですね。次、報酬はいりません。そのまんま行っちゃってください。で、ここもね、クリーパーが、結構出ます。なので注意していてください。一応 HP は高めなんだけども、あー危ない危ない、忘れるとこだった。防護ですね、防護を入れてください。11% 軽減になります。この下にクリーパーがね、多めに出るのよ、ここ。なのでここをうまいこと処理していきましょう。まだね、まだクリーパー出るから3回出ます、ここ。 OK、 うまいこと処理できればいいですね。で、もう1回来ますけども、まあ、愛のメダルでいいかな、次は。いけ。ナイスー。で、あとは、上を処理しておしまいですね。こっちで、終わり。26回クリアです。とにかく、クリーパーが、下の部分によく出ます。うまいこと処理してください。報酬いりません。そのままです。で、ここもクリーパー結構出ます。俺はこっちの方で戦うんだけども、安全に行きたい人は、上側、こっち側で戦うといいです。下は、もうほんと自分の横とかに、クリーパーが湧いちゃうことがあるんですね。なので、この上で戦うと、クリーパーの出現はほぼ下の方になるので、安全に戦うことができると思います。まあ、ただ若干時間はね、下で戦うよりも、かかるかな。でもまあまあ、ほんと若干なので、いいでしょう。いけ。終わりかな。いや、まだいた。はい、27回。クリアでーす。まあ、上の方で戦うと安全ですね。やってみてください。森の矢筒。パワーアップさせましょう。で、ここも敵、多いです。おい。あ、で、一応ね、防護3入れちゃってください。軽減率が 15% になります。よっしゃ、OK。あー、いけなかったな。いけなかったな。次俺はね、下に行きたいんですよ。うん、なんで、下の方から、行きます。うん、乗れない。大丈夫、次乗れる。行きましょう。 OK。 で、ここももう弓で倒してやってください。長弾がついてるんでいい感じで、今回は俺はヒューズショットついてるので、あー最悪だ。まあ簡単に倒すことができます。こっち側から行こう。うん、まあとにかく弓ですよ。弓でガシガシ倒してください。ちょっと下倒してきます。いやー、まさかね、落ちちゃうとはミスりましたね。はい、ここでこれエメラルド変えていきましょう。 HP がかなり上がりますし、ポーションバリアがついてますので、安定感が違います。ポーションバリア、そして防護を入れておいてください。いきましょう。もういつも通りです、弓を使ってガシガシと戦っていけば負けることはないでしょう。そんなにね、難しいところでもないし、いけると思います。
エメラルド装備で、HP もだいぶね、上がって安定感もありますし、もしも危ない時は、高所バリア使えば、まあ大丈夫です。よし。OK。おー、ラグかった。よし。終わりかな。終わり。29回クリアです。はい。で、ここコブクロスボウでも安定するんですけども、ソーブレードでいいと思います。ソーブレードで安心して倒していきましょう。エンチャントでキョム3、そしてクリティカル3ですね。あとはいりません。ボスが出てきましたらばドラを使って、あと攻撃ボタン長押しだけでいいです。上の、イリュージョナーから先に倒してください。はい、終わり。はい、おしまい。トップロスボウでも全然こんな感じで倒せます。では報酬を見て終わりたいと思います。頼む、なんか来て。おお、いいんじゃない。火炎フォーカスダメだよ。こっちはシュルカーは最後の叫びよろしくないな。あー、フォーカス系が怪しい。うん、火炎フォーカス、稲妻フォーカスあたりかだよね。火炎フォーカスいりません。では、今日は完全攻略でした。今回ちょっとクリーパーが多めで注意するとこ多いんですけども、まあ慣れれば、ノーミスでいけるんではないでしょうか。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。